やさん、今日はどこ行くんですか？今日はね、私がもうすごく信頼してる、もうこう撮影とか大事な何かイベントとかがあるときに、もう駆け込み寺でお世話になってるエステがあって、そこがすごいの、もう結果をもう必ず出してくれるっていうところなんで、もうそこに今から行ってギュッてギュッて絞ってもらいます。どうも、ゆきちゃんです。はじめまして。いつもありがとうございます。音活先生の小山と申します。そうです、音活先生なんです。はい、よろしくお願いします。詳しくは中でじっくりお話しさせていただきます。ゆきちゃんのところに来て、はい、もう本当に半年以上ね経ってるんですけど、基礎体温が1度上がったんですよ、本当に。前まではまあ36.23 とかそれぐらいだったんですよ、平均体温が、うんうんうん、だけど最近朝すぐ起きて測るじゃないですか、うんうん、36.6 から8なんですよ。うわー、嬉しい。体温が1度上がると 40% 免疫力がね、免疫力が上がるんです。一番最初マリアさん覚えてるかもわかんないですけど、すっごい変えたわけじゃないんですよ。全然全然。けどやっぱりもう2回目3回目ってなってきた時に、前回よりかけたお水が美味しくなった、なんならすごいよく眠れるようになった、でポカポカする、うん、もう代謝がいいからすぐ汗かくみたいな。でも楽しいことだらけですよね。いや本当に本当に。でもうゆきちゃんのここのエステの何がいいって、オーダーメイドね。大体もうコースで決まってたりとかするじゃないですか。確かに、ね、だけどその日の自分のコンディションとか、うんうん、まあ、先の仕事のことだったりとかを見据えて、あの音楽先生が全てプロデュースしてくれて、60分なら60分、90分なら90分、はい、ね、90分でどれだけできるかなっていうところにこう戦いに行くみたいな感じ。本当に本当に。だからほっとかないっていうね。で今日だったらさっきちょっとお話聞いて、やっぱり上半身ちょっと1月に大きい仕事が決まって、うんうん、はいはいはい、でちょっとここなんていうのかな、写真やっぱりこのラインですよ ね、 そうね、ここの下と、うん、やっぱり今お疲れになっちゃってるこの背中のこの辺の肉ラインと、ちょっと寒くなっちゃったし代謝も落ちてるので足も重くなりがちだったりとか、お尻周りとかが少したまりやすかったりとかするところを今日90分 でちょっとだけハイフ使ってもいいですか？あ、お願いしたいです。はい、なんで腕だけちょっとハイフ使おうかな、そんな感じでお願いします。はい、シャキシャキとやっていきますので、今日も耐えてください。はい、はい、まずはこの体重 ね、数字で皆さんにも見ていただきたいと思います。はい、お願いします。ちょっと今日むくんでるよ。ビフォーですね。小声で言ってもバレバレだけど。あ、昨日29だったのにな、体脂肪。結構あるね、内臓脂肪ね、結構あるね今、はい、ずっとこれを繰り返してる感じ。1歳しか若くない。上よりいっか、うん、これが痛いんだよね、なかなかね、鎖骨折れるかなってぐらい。痛いですね。このエキカリンパが詰まっちゃうと、今日一番やりたいこの腕の細くなるのを妨げちゃうので、やっぱり排水口をきれいにしたいと思います。はい、はい、あ、そこも詰まりますね。詰まりますね、結構ここね。いやでもなんかすごい嫌なんですよね、なんか私笑っちゃうじゃない、うん、人がうーとか言ってると、はいはいはい、なんか大丈夫ですかとかじゃなくて、うん、一緒に笑っちゃうから、うんうん、楽しんでるよねって言われるんで。そうだね、ドイツだね。そう、本当は M
なんですけどね。いやー聞いとらんわよし、じゃあ足の筋肉を動かします。なぜならこのリンパを動かすのにふくらはぎがやっぱりポンプとなってるんですよね、リンパって。なので微量ですけど動かして、で膝上も動かして筋肉を動かしながらお腹温めます。でより汗かきやすくなってリンパの流れをちょっとでも早くして老廃物を流しやすくするので、はい。でまずふくらはぎからいきます。はい、ちょっと来ました。来てますよ、はい、ピリピリ。これ痛いですか？全然痛くないです、まだ。これぐらいは、はい、あ、大丈夫です。はい、うん、膝上行きます。はい、あ、来てます来てます。わお、わお、来てます。これ痛い？痛くはない。痛くないです、大丈夫です。これぐらいは大丈夫。熱いですよね徐々になんか本当に薄くなってきてる感じがしますよ。で、ここの液化リンパをさっき流してますよね、はい。でここの液化リンパにゴミをどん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 持ってく感じで、すごい垂れてる、ね、あ、垂れてるよ、ほら。はい、いいですよ、乗ってください。はい、それそれ、49.8。 やった。あ、 49.9 か。 21.3。 体脂肪率 27.8。 しゃばった。 34.1。 筋肉量も増えた。内臓脂肪も 4.5 から 4.0 に減った。すごい、代謝も上がった。40歳が38歳。やったマリアさん、私より若いじゃないですか。本当だ結果出ました、よかったイエーイ、50キロ切ったぞ。やったね、ギリだけどでもありがとうございました。岡田先生、お疲れ様です。あの、結果出ましたね。出ました、嬉しい、本当に。で、やっぱりね、施術をこう受けてて、これで元気になるんで、体をどんどん動かそうと思えるんですよ。だからその元気をくれるのが岡津先生で、ね、ぜひだから皆さんにも体験していただきたいなと思います。で、今日はちょっと私90分のコースでしたけども、そうですね、オーダーメイド22,000円と、うん、配布が1プッシュ180円かける100売ってるんですよね、はい。なので通常だと4万円、うん、はい、なんですけれどもっていうとこですよね、はい、もしかして、はい、いいですかちょっともうぜひともお願いしたいです皆さんにね、ぜひ綺麗になる、元気になる、確かに、うん、でもやっぱりこの値段だったら行ってみたいっていう値段をやっぱ提示したいなと思うので、90分のデトックスプラス部分痩せとして、うん、配布つけさせていただいて25,000円でということで、皆さん概要欄に詳細載っていますので、ぜひ山田マリアさんのラブマイセルフを見ましたって言って予約をしていただけたらと思います。お願いしま す。いやでも今日も本当に楽しい90分ありがとうございました。ありがとうございました。皆さん最後まで見てくださってありがとうございました。ありがとうございます次回もお楽しみに。